皆さん明けましておめでとうございます。ベランダの小さな自然です。今年もこのチャンネルをどうぞよろしくお願いします。さて2025年最初の動画なんですが、今日本列島には今季最強と呼ばれる寒波が居座っておりまして、西日本から北日本、特に日本海側は大雪大荒れの天気になっているみたいですね。私が住んでいるのは広島県の南部海側なんですけども、北部は冬になりますと結構雪も降りますし積もるんですけども、私が住んでいる南部は、雪降りますけどもね、よほどのことがない限りたくさん降ってたくさん積もってっていうことはめったにないんですよね。もちろんね地域差っていうのはあるんですけども、それでも2日前夜間かなり冷え込みまして、雪も降って道路一面白くなったりもしました。で今日は今午前10時半ぐらいなんですけども、むちゃくちゃいい天気です。この映像からはね全く伝わらないと思うんですけども、雲がほとんどなくてね、日向にいて風がないとすごくポカポカして暖かいです。それでもこちらのビオトープ、今ね一面にこのように結構分厚い氷が張っております。そこで今回の動画なんですが、寒さの厳しい地域にお住まいの方はあまり参考にしていただけないかもしれませんけども、こうして私のように冬場屋外栽培可能な食虫植物を屋外で冬越しさせている方で、特にこの冬が初めてという方、こんなになっちゃったらねちょっと心配になったり不安になったりしますよね。なので、少しでも参考にしていただければなということで、我が家の食虫植物たちの様子を見ていただきたいなと思います。まずはこちらのビオトープの食虫植物たちなんですけども、こんな状態ですからね、葉土の方も全てガチガチに凍っております。こちら耳かき草のワーブルギ、花の形からクリオネソウとかクリオネゴケとか別名で販売されている耳かき草なんですけども、水苔植えしてるんですが、もうねカッチンカッチンですよね。でこちらは虫取りスミレのプリムリフロラ、こう見ていただくとね分かると思うんですけども、ご虫葉が半透明になってちょっと染みたようになっちゃってますよね。こちらも水苔植えしてるんですけども、葉土の方はカッチカチに凍っちゃってますね。ご虫葉の方もなんかシャリシャリ言いますよね。ただこうなるのは毎年のことで、ちゃんと春になると家系を立ち上げて美しい花を咲かせてくれます。サラセニアの葉土も全てねガチガチに凍っちゃってますけども、こんな状況の中季節外れに咲いたこのサラセニアの花はねちょっと不思議な感じがしますけどもね。でこちら睡蓮鉢の方もガッチガチに凍って結構分厚い氷ね張っております。こちらもね耳かき草なんですけども、大正園さんから販売されているリビダっていう種類なんですね。栽培本では冬は寒さからの保護が必要って書いてありますけども、結構温暖な地域なら少々ねこのように凍ったりしてもね全然冬は越せます。私もずっと屋外で栽培をしております。こちらもね水苔植えしてるんですけども、葉土の方はねカチカチに凍っちゃってますね。でこちらの発泡スチロール、これはね生きた水苔をストックしているんですけども、表面見ていただくとちょっとこう凍ってる感じ伝わりますかね。こちらもねもうパキンパキンに凍っちゃっています。こちらの発泡スチロールは八街モセンゴケをまとめ植えしておりまして、葉土はカヌマズチとベラボを混ぜたもの、表面にハイゴケを敷いております。こちらもね葉土の方はカチカチに凍っちゃってますね。もう補充葉の方も全部真っ黒に枯れてしまいました。ただこちらもねこうなるのは毎年のことで、ちゃんと春になると新しい補充葉を立ち上げてくれます。続いては2つの晩獣です。ほとんどサラセニアで、この3つの鉢が四つ股モウセンゴケなんですが、水を約2センチぐらいかな張って腰水管理してるんですけども、このようにねその水もカチカチに凍っちゃってます。もうだいぶ溶けてはきているんですが、表面に氷が張ってるっていうよりはもう全体が凍っちゃってる感じですね。でこの2つの鉢、こちらがダウン鉢、そしてこちらが素焼きの鉢なんですが、この素焼きの鉢
結構ね鉢自体が水を吸い込みますので、夏場なんかはその吸い込んだ水が蒸発する時気化熱となって、多少ですけどもね暑さ対策みたいな感じにはなるんですけども、冬場このように水盤の水が凍ったり溶土が凍ったりしますと、ひどい時にはこの鉢とこの溶土の隙間にぐるんとね氷が張って、溶土全体がごぼっとこう浮いたような感じになっちゃうんですよね。私も冬の間何度かなるんですけども、言ってもね私の場合春には元気に成長はしてくれるんですが、寒さの厳しい地域にお住まいの方はこの素焼きの鉢使われる時は冬場はちょっと注意していただいた方がいいかなっていうふうに思います。はい、ざっと見ていただきましたけども、こちらのベランダの食虫植物たちは今こんな感じになっております。凍った溶土も水盤の水も今から徐々に溶けていくとは思うんですが、また夜になったら固まってっていうのがおそらくまだ 2,3 日はね続くんじゃないかと思うんですが、毎年のことなんですけどもね、やはりこうなっちゃうと今でもねちょっと心配になってくるんですけども、では最後に別ベランダに設置してある無加温フレーム、こちらもベランダに外置きで無加温なんで夜間はかなり温度が下がるんですけどもね、そちらの食虫植物たちを見ていただきたいなと思います。ではこのベランダに外置きしている無加温フレームの中の食虫植物たちを見ていきたいと思います。締め切った状態で3時間4時間ぐらい直射日光が当たっていたので、今こういった温度ですけども、昨日夜11時過ぎぐらいにチェックした時は4度でしたね。もう少し遅い時間はもっと温度が下がっていたかもしれませんけども、こういった温度の時間帯が数時間でもあるので、なんとか中のウツボカズラは枯れずにいるんだろうと思うんですが、こんな状況の中でもね小さいですけどもツボはつけておりまして、こうして膨らんでおります。こちらのウツボカズラもねここにも膨らんできているツボありますし、こちらもねもうすぐ蓋が開くと思うんですけどもね、こちらの古くからいるウツボカズラもですね、このように小さいですけどもね、こんな状況の中でもツボをつけてくれております。続いてはモウセンゴケです。今時期この無加温フレームは完全に一日中締め切っておりますので、中も湿度がねかなり高くなっております。それがいいんでしょうね。モウセンゴケ元気です。こちらのカペンシスも粘液たくさん出してくれていて、とても綺麗ですよね。はい、いかがだったでしょうか。今回の動画が栽培初心者の方に少しでも参考にしていただけたら嬉しいです。これからも初心者の方に分かりやすくお心がけて食虫植物に関するいろいろな動画アップしていきますので、2025年もベランダの小さな自然をどうぞよろしくお願いします。